らしいですね。はい、ではですね、こちらの方から順番にて自己紹介を、はい、お願いします、はい、お願いします。はい、ラブリーボイスであなたの心を動かすオンジャンピーの教えトークの押本リオです。この T シャツ自分らしく可愛くして決めました。よろしくお願いします。はい、リオちゃん、はい、可愛いね、蝶ネクタイとか結んでみたりとかアレンジしましたね。うん、可愛らしいです。はい、はい、ジャンピーのエンジェルガール今がすりかです。歌とダンスをラブリーに踊ってキュートに決めたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。リカちゃん、はい、はい、この年頃のこれなかなか見れないですよ。可愛らしいですね、はい、さあ続いては、はい、嘘のことでも何でも本当のように信じてしまうジャンピーのクラガールミヤリシノノカです。サボカちゃん、もう皆さん元気になってますよ、はい、今の映画を見て、はい、はい、続いては、はい、ジャンピーのみんなの妹のアンジリーです。マイペースでダンスにはキレがないけどゆるキャラみたいに可愛く元気に頑張ります。よろしくお願いします。はい、みんなの妹です。りんちゃん、はい、はい、はい、ジャンピーの夢見る少女アベイフェリです。夢を見るだけじゃなくて届けられるように頑張ります。よろしくお願いします。はい、ゆめりちゃん、夢をね見てますから今寝てる状態です。寝てない。しっかり起きてますよ。起きてます。はい。はい、今日はですね皆さん24時間テレビのチャリティーパーソナリティとして、はい、いただきましたが、で皆さんチャリティーシャツ似合ってますね。いや似合ってますね。すごい。みんなそれぞれ違う色なんですね。うん、これは、うん、色っていうのは自分たちで話し合って決めたの？アミダクジで決めたそうです。なるほどね。ということは他にも着たい色があった本当は。はい。何色着たかった？ピンク。ピンク。ピンク。黄色って言ったんだね。あ、黄色だった。黄色。じゃあこの金交換すればよかったんじゃないの？いやそれはでもアミダクジで決まりましたよね。そっか。ピンク人気やねやっぱ女の子やから。俺ピンク着てます。やらしいやらしい。なんでそんなことで、やっていうことで皆さん似合ってますけども、はい、今日まず最初はどの曲から歌ってくれますか？ジャンピーになるのパノラマを歌います。はい、パノラマということで、はい、はい、早速ですけども行きましょうか。はい、石川を元気にしたいと今年3月にデビューしたご当地アイドルジャンピーの皆さんによろしくお願いしたいと思います。はい、盛り上がってきたら盛り上がってください。一緒に踊っちゃってくださいね。はい、はい、お願いします。お願いします。じゃあもう一回行きたいと思います。せーの、まだ見ぬ世界へ
もう皆さんできてますね。じゃあそこ行きましょう。送ってきたかちょっと順番に聞いていきましょうかね。どんな夏休みに、はい、じゃあリオちゃんから、はいはい、私は、はい、おばあちゃん家に行って遊んだり、うん、お久しぶりに行ってきたりしました。おおばあちゃんの家に。おばあちゃん家はちなみにどこにあるの？珠洲市にあります。珠洲市に、あ、そうだよ、結構遠くまで行って、うん、ねえ、おばあちゃんと会った時とかってどういう話するの？
元気にしてたって。あ、元気にしとったって。うん、テレビに出てた。あ、おばあちゃんがテレビで見てくれて。おばあちゃんもね。あ、おばあちゃんも嬉しいやろね。なるほどね、テレビをちゃんとチェックしてくれとるんや。うん、なるほど。今日は おばあちゃんは来てない。来てない。なるほど、ね、まだテレビで見てるかな。ね、いつかね、うん、でもこういうステージできたらいいね。そうやね、はい、じゃあ、リカちゃんは、はい、あ、ごめんなさい、リンちゃん、リンちゃん、リンちゃんはどんな夏休みを過ごしましたか。夏はバーちゃんちに行って、バーベキューをしました。バーちゃんとバーベキュー。おー、バーちゃんとバーベキュー。うん、バーちゃんがバーベキューでこう、焼肉を焼いてくれる。パパとパパのお父さんが焼いてくれました。なるほどね。そうだよ、うん、バーベキュー何が一番美味しかった。肉です。お肉、やっぱりお肉ですか。そうだよね、うん、この年でサザエのくるくるのところ好きですって言わんよね。渋すぎるもんな、そうだったね、うん、なるほどね、はい、うん、はい、じゃあ、はい、続いてはどこ行きましたか。私もお家でバーベキューをしました。お家でバーベキュ ーいいですね、うちの中で、うちの中でやった。煙でえらいことになって外でね、家の 庭かな、お庭とかで。ああ、そうだね、そっか、それは家族と、はい、お友達とかは、お友達、家族で、ね、バーベキューしたら。いいですね、もうここのみんなも呼んでよ、このバーベキュー。次やるとき教えて ね、お願いします。うん、はい、はい、続いては何しましたか、夏休み。私は家族みんなで、うん、うん、に行ったりしました。あ、はい、昆虫博物館って白山市の剣にある昆虫博物館。はい、あ、博物館で何を見ました。カブトムシとか、うん、蝶々とかは前に行って、蝶々とか確かにいっぱいあるもんね。いいですよね。あ、じゃあ、あれですね、昆虫博物館で定番の麦わら帽子かぶって蝶々が集まってくるやつ、それはありませんでした。あ、やらなかった。あ、それやってないやん。すごい、すごいね、蝶々いっぱい集まるね、麦わら帽子あるんだけど。あれ、蝶々苦手だ。苦手ではないです。苦手じゃないけども、あ、それやらなかったな、でも、あれでしょ、入り口のところにね、昆虫博物館ってね、でっかいクワガタの模型があるんですよ。そうそうそう、そこの上に乗って、ちっちゃい子とか遊んだりするんですよね。うん、で、それとかやったんやろ。やってます。それもやってない。とことん噛み合わんな。ねえ、うーん、そうですか、うん、またね、うん、次行った時はね、やってみて、うん、そうやね、うん、はい、ねえ、こう髪型は今日はクワガタみたいなね感じになってますけどね。絶対クワガタイメージするわけじゃないもんね。違うよね、ね、そうそう、違いますからね、はい、じゃあ最後、ゆめりちゃんは、はい、はい、私は海外へ旅行へ行きました。お、海外に旅行行った。旅行、海外旅行。ちなみにどこ行ったんですか。南の島に行ったって。南の島、はい、アイランドに行ったんですか。アイランドに、え、うん、もしかして、うん、その3文字のところとかに行ったんですか。はい、3文字は あそこですか。え、うん、はい、ねえ、でかい声で言えないですけど、はい、はい、かな、どうかな、南の島。南の島、まあ、お客さんの方から四国って言うとか、四国じゃないですよ。確かに石川が見たら南の島ですけど。確かにそうですね。四国に行ったんですか。四国じゃない、四国じゃない。四国ってパスポートいるんですね。だから、海外の南の島に行って。あ、すごいね、そのみんな夏休み楽しんどるね。いいですね。みんなじゃあ、ラジオ体操とかも、うん、今もう毎日通ってるかな、うん、終わりました。終わりました。終わった？終わった？いつ終わった？だってまだ夏休みやろ。8月の、うん、もう前ですよね。8月前に終わった。はい、あ、そうなんや。うちらの時代そうでした。いや、夏休み全部ラジオ体操やりましたよね。夏休み最初から最後までラジオ体操ありましたよね。あ、今の子はじゃあ7月だけラジオ体操して8月はなかったりとかする、なるほどね。今でも学校とかでやるの。学校の前で、学校に集まったりとかじゃなくて、学校じゃ集会場とかかな。公民館とか。公民館とか。おお、他はどんなところでやる。どっかの駐車場とか。あ、駐車場とか、そういうところで集まって、誰かの家の駐車場とか。そんな広い家何やろ、そんな大きい家は。例えば、うん、まあ、空き地のところとか、うん、今はもう使ってないお店の、うん、
そういうちょっと人が集まれるところに集まって、どうだ、ラジオ体操やったらね、本気で踊るじゃん、みんな。なんかよくこういうのあるけど、第二体操に入ったらね、女子は恥ずかしくなるでしょ。なんか どんなやつやったっけ。なんかこの第二体操のこれ、これ、はいはい、男子はもう本腰やりますけど、絶対にね、女子はこんな感じでやるんだね。ちょっとこの前に出すの。ジャンピーのみんなはちゃんとやる。ちゃんとやる。ちゃんとやるんや。じゃあ行きましょう、第二体操。とりあえず跳ねて、ちゃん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 、はい行くよ、はい、ちゃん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 、足曲げて足を、ちゃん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 、これ何ですか、これ何ですか、これ聞いてた。それでは続いてのジャンピーの曲、ラジオ体操第2です。違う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 、持ち歌にラジオ体操はございません。ないですか。違いますから。はい。ということで、ラジオ体操も思いっきりやるというジャンプですが、はい、続いての曲は何をやっていただけますか。セカンドシングルのスマイル方程式を歌います。スマイル方程式を。はい。ということで、じゃあ、1曲目の方もぜひよろしくお願いします。はい。皆さん、スマイルって言ったら方程式ってでっかい声で言いましょう。盛り上がっていきますよ、スマイル方程式言いましょう。では今からスマイル方程式のフラップの練習をしたいと思います。皆さん、どこかで絶対聞いたことのあるような感じなので、はい、誰でもできますよね。誰でもできる、リズムです、リズム。じゃあ一回メンバーでやってみます。せーの、タンタンタタタンタタタタン、ジャンピーン。その時にジャンピーンと一緒に大きな声で言ってください。お願いします。では練習で皆さんと一緒にやってみたいと思います。せーの、タンタンタタタンタタタタン、ジャンピーン。すごい数ですね。はい、息をするのも忘れてる。
はい、ありがとうございました。いや、よかったですね。はい、さあ、ということで、チャンピンは今日のお昼と明日もですね、この24時間テレビのチャリティーイベントの方に参加されるということで、はい、からまた、ね、いろいろステージありますけど、皆さん頑張ってくださいね。頑張ってね。はい、いやなんか、ね、はい、やっぱ若いっていいですね、うん、こんだけ踊っても、ぜーぜーって、あの、本当ね、肩で息を全然してない、全然大丈夫な、汗一つかけてないの、ねえ、そうですよ、元気いっぱい、ね、はい、ということで、これからも、はい、ぜひ活躍のをお願いします。ということで、ジャンピンでした、どうもありがとうございました。皆さん、拍手お願いします。髪が長いからこう会釈をしたら布団がね、なんかと言わんですから、はい、ありがとうございます。ハイボールスマホ絶対おかしい。